東西南北を北しちゃう。はい、ということで、今日はですね、こちら、ゴブグエスキルを使っていくんですけども、まあ、これがね、マジで玄関機を最強デッキですね。もう本当にみんなが口を揃えているぐらいにはもう最強デッキ。もうね、メタがないんですよ、本当に。マジでクエコグイには勝てるっていうね、もうね、最強デッキです。はい。もうマジで小屋が強いってのと、まあね、今本当にやりゴブが強化されてね、小屋暴れてるし、小屋ってね、その呪文で完封できないんですよ。絶対残るし、で、これ呪文切るとね、スケラとか、まあ、アウトローとか生きてきて、マジでね、こういやらしいんですよ、この枯渇要素。マジめちゃくちゃ強いんで、もう本当にやばい。ちょっと見た方が早いと思う。マジでね、気づいたらなんか削れてるんですよ、本当に。それぐらい強いんで。まあ、じゃあね、こちらを使ってマルチやっていきましょう。さあ、来ました。ポイマス来ました。この方はね、ペッカラムやったかな、多分。ペッカラムな気する。いや、わかんない。待って、そうだよね。ペッカラムの人ですね。まあなんで、まあゴブ小屋から行っちゃっていいですね。まあちょっと待ちで、ちょっと待ちつつね。まああんまね、スケラーで2倍前から動くことはないんですけど、まあ全然ね、小屋あったら動いてもいいかなっていう感じですね。さあ行きましょう。まあ小屋からね、小屋がマジ強いからな、もうマジ。こいつ出しとけば基本なんかもうアド取れるんで。マジやりゴブの小屋めっちゃ強いんだよな。マジマザネクとか来てもね、こう勝てちゃうんだよ、マジで。マザネク来ても勝てちゃうってやばくない？お前、このデッキね、マザネク来ても本当に勝てるんですよ。それぐらいめちゃくちゃ強いんだよな、マジで。おー、なるほどね。はい。まあ、これは、ちょっと、これでやってあげつつの、はい。おー、なるほど。おー、なるほど。おー、いける？おー、おー、でも入った。でもこれさ、これするだけで絶対できつくね？絶対これきついぞ。相手はロリバー切ったもんな。これだって雪でも切って、これ止まらんくらい。どうやったら止まらん、相手。止まらんくらい？これ。どう頑張っても止まらんくらい。え、絶対止まらんくらい。え、だよね。めっちゃ入ってんな。あー、もうギチギチなってんじゃん、これ、相手。泣いてるよ、これ、相手多分。え、だってさ、今、樽雪切ったもんな、今。樽雪切った後はもう、あいつ止まんないもん、普通に。樽雪ラム切ったらもう、ほな、アウトロースケラどないすんねんっていう顔してたもんな、今な。うん、まあ、こういう感じですよ。もうね、小屋がとにかく強いんですよ、本当に。もうね、小屋に、あんな感じで、呪文とか、まあ、ユニット来て、で、カウンターで持っていくみたいなね。もうそういう変態レッキさ、もうマジ最強なんだ、これ。ガチ最強だから、もう見てわかるでしょ。マジめちゃくちゃ強いんだよ、本当に。これは、まあ、ワンチャンのライトニングが見えますね。さあ、ただ打ってくるんかな、どうなんですかね。まあ、打ってきたら、これ、あえてフェニックス出したら、突進止まるよな、これ。はいはいはい。まあ、これ、タレババで気をしますか。タレババで気をしてあげて。よいしょ。はいはいはい。まあ、あとはこもれば勝ちなんで、まあ、2600あればね、さすがにおられることはないんで、まあ、ちょっと待ちですね。だから、フェニックスから行きますか。だから、相手アウトローきついんでね、めっちゃ。ああ、そっち来るんか。まあ、だったら、みたいなとかあったな。まあ、こうアウトローでやってみましょう。アウトローね、この位置出したら多分右、あ、行かない。なんか、頭に右行くんですけどね。まあ、いいや。これ、小屋で行ってあげて、さあ、この辺にもったいないね、めちゃくちゃ。めちゃくちゃもったいないわ。うん。まあ、ただ、頑張ってほしい、あいつに。さあ、これはポイズンで、ポイズンでやってあげたい。はいはいはい。素晴らしい。さあ、ポイズンでこんな感じで守ってあげたらいい感じ。これね、まあ、ビビドラは、まあ、あれですね。ビビドラは、まあ、あんな感じで適当に守ってあげたら、多分いい感じになってくると思いきや、ちょっとガチでやばい。逆サイドがやばいけど、まあ、さすがに折れない。よいしょ、もっこりしてあげて。さあ、891でしょ。まあ、守れますね。まあ、相手はライトニング2周来るんかな。おお、もうそんな、もういっちゃう。さすがにそんな、やっちゃうで。で、これ多分ロリーババとか来たやろ。これエリキとか来るんかな。さあ、これ、あれまで行ってあげて。さあ、わっしょー、相手、キングやばくね。キングやばいぞ、これ。相手気づいたらキングがやばいぞ、これ。いや、マジ、これ強すぎるってガチで。ガチやばくね、このデッキ。もうほんまに、やばいわ、ガチで。もうなんか、ほんまに、もうやばい香りしかせん。もうほんまに強すぎるわ、これ、ガチで。いやもう初手の攻防でもう分かるもん、あの攻防だけで分かるもんな、このデッキ強えってなるもんな、マジで。さあ来ました、ビニ野郎はね、スパーキーかな、多分スパーキーですね、分かんないけど、いやおそらくスパーキーですね。まあまあまあ、あ違うわ、あロイジャイだ、あごめん、ロイジャイですね。はい、ビニ2人おるんすよ。いやこれガチ、ビニ2人おるんで、これあれですね、スケラじゃない、ロイジャイのビニですね、多分。あ？なんやこれ？よよわかんないっす。はい。ちょっと怪しいっす。なんか怪しいっす。あ、でも、多分そうっすね。多分そう。多分、ロイジャイっすね。お、でも先行してきて美味しいっすね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。うん、うん、しっかりね、もっこりさしといてあげて。ね、まあ、これは壊されるんすけど、あ、なるほどね。はいはい。壊されないんだ。ただこれ、スケキンで延命しときますか。スケキンで延命しといてあげて。で、多分ね、ああ、そうだよね。トリトニア来るんで、トリトニアからの丸タックとか、そうだよね。ああ、これ打ってもみたいなとこあるしな。ソウルコール打ってもみたいなとこあるから、まあ、これケツアウトローからいきますか。で、今相手丸タックとゴブリン来てるんで、お、これはもうスケラ行ってもいいですね、これ。はい。
これはもうスケラ行き得ですね。もう相手もう飛んじゃうんで、これ多分。こう飛びますね、あれ多分。これでマザネ勝ったら、ちょっと話変わってくるけど、多分ね、入ってないと思う。さすがに。マザネ勝るんかな。これでマザネ勝ったらもう俺犯罪級やけど、まあさすがにね、あ、めちゃ入ってるわ。スケラめちゃ入ってる。あんなら生まれた、生まれた。バーク生まれてきた。いや、生まれてきたけど、ちょっとやばくね、なんか、あ、でも怪しい。だいぶ怪しい顔してるけど、これね、小屋で回収してですね、小屋で。小屋で、小屋で飯食う、俺はね。はいはいはい。こんな感じで、頑張ってもろて、でもね、ちびちゃんフェニックス、あれだからな、子供のフェニックスだから結構美味しいですね。ボディ、出撃金ボディで、おいしょ、守ってあげて。オッケー。まあ、小屋はね、相手きついんで、一生小屋がね、きついんでね、あの、ファイボとかやってマジ小屋マジハゲるんでね。そう、なんで、あ、これ、いや、いや、まあ、さすがに打たなくていいか。うん。いや、これはまあ、アウトローで受けつつ、ですね、受けつつ、まあ、ワンチャン5来るかなって感じですね。まあ、来たら美味しいですけどね、正直。うん、正直、打っていたら美味しいけど。な、美味しいね、めちゃくちゃ。めちゃくちゃ美味しいね、これ。いや、これ、フェニックスでいきますか。フェニックス出して、で、小屋っすね。まあ、相手5切ったんで、まあ、これ、小屋で飯食う。マジで。小屋で飯食うから、本当に。ほんでや、ほんで、これ、多分、ゴブリンしかないんで、このタイミングのスケラはね、なんで、これ、ね、はい、これだけでいってあげて、はい。ゴブリ読みのね、はい、やってきたら、もう相手ね、もう飛んじゃうよと、はい。これだけで相手はきついんで、そうっすね。だんだんこう、フェニーがね、ちょっと残りそうっすね。フェニーちゃんがちょっと残りそう。いや、そうだよね、復活、復活のフェニー。でも逆に復活することによって、逆にみたいなとこないこれ。逆に復活してしまうと、あっち行っちゃうみたいなとこない。そっち切ってくるんだ。よいしょ。これ丸太でいい感じに持っていけて。オッケー。いや、めちゃくちゃいい。これちょっとカウンター熱そうだな。だいぶ熱そうだな。これはソウルコール切っといてあげて、丸太切ってるから相手ね、はい。で、まあ、このタイミングでのスケラですね。で、ポイズンがようやく溜まるんで、このタイミングのスケラで、さ、相手にきついと。いやー、スケキンがめっちゃ入ってる。スケキンの廃棄バチ入ってんだけど。あー、やべえ、こいつ。あー、もうぶっ壊れだ、マジで。強すぎるって、ほんまに。やばいわ、マジで。ちょ、このデッキめっちゃ強えな、ほんとに。いやー、やばいな。いや、さっきのしっかり待った、偉いな、俺。マジ、攻め急いでスケラ打たずに、ちゃんとね、ユニットの攻防してからのスケラが偉かったっすね、今のはね。さあ、来ました。ピーキー来た、ピーキー。ピースキーパー、ハート GY って、グラビアートですね、スケラっすね。今、ピーキーアウスです。はい。もう完全エーペックス出てます。よろしく。やっていきましょう。まあ多分スケラっすね。まあ GY ってついてるってことは、まあスケラなんですよ。はい。これでスケラ使いじゃなかったらびっくりする。もうさすがに自分の使うデッキで名前使ってなかったら俺ビビるけどな。なんで俺月金出しちゃうの？ゴブリンでいいのに。まあいいや。まあまあまあ。ああ、なるほどね。ああ、これどうしようかな。まあこれで打っちゃいますか。もう、まあ、打っちゃえ。ほな。もうやっちゃえ、やっちゃえ。まああんま良くないけど。ほんまあんま良くないけど。ゴブリンやるんでね。ゴブリンやるんで、まあ全然問題ないですね。言っちゃって。あ、でも月金じゃなくて相手、あれだったな。バルキリーだったな、これ。いや、バルキリー強いんだよな、マジで、スケキンに対して。これ多分ね、遅延スケラですね。はい、普通の遅延スケラですね。普通の遅延スケラなんですけども、まあでも、全然多分相性いいと思うんですけど、どうなんですかね。多分相性いいと思うよ、こっちの方が。どうなんですかね、多分勝ちそう。あ、しかもタイマン勝てんだよ、やばくね、今の。今の HP で勝てるんだな、普通に。ビビるんだけど、マジで。さあ、まあ、ロリーパパでこうやったけど、多分、墓石が出てくるから、そうっすね。墓石が出てくるんで、まあ、これ、ちょっと低めの。相手もロリーパパあるんで、ちょっと低めでやってあげて。で、多分、ポイズン来るかな、これ。打ってくるんかな、打ってこない。ほー、なるほど。打ってこない。なるほどね。まあ、墓石品でもう一回いきますし。エンディってあげて、まあ、さっきと同じサイクルなんですけどね。完全に同じサイクルなんですけども。はい。で、まあ、ポイズン打ってですね。まあ、相手はね、まあ、こっちにゴブリンある間絶対攻めれないんで、今攻めると、これ、スキン、ドバイソンになってないから、まあ、相手もね、攻めれないんで、まあ、ここはね、もう全然ポイズン打っちゃっていいですね。はい。まあ、相手が攻めれないタイミングとかは、まあ、ポイズン打っても、まあ、全然いいかなっていう感じですね。はい。さあ、まあ、ここはアウトローで受けますか。アウトローで受けてあげて、はい。アウトルー先生で。でも相手ね、スケラ一生きついんで、まあ、これ、ね、一回ジャブ打っときますか。一回ジャブ打っといて、で、まあ、どうせポイズンなんでね。どうせポイズンです。はい。そうですね。なんで、まあ、これね、ポイズン切らすと、このね、小屋が強いんですよ。まあ、相手はね、小屋が一生うざいっていう感じなんで、まあ、もう小屋で、マジ小屋から行くから、俺。もうマジ小屋で、小屋溜めまくるから、本当に。ガチ溜めまくるから、小屋。いや、これはね、スケキン合わせかな。スケキン合わせしてあげて、で、多分ビビドラ見えるんで、そうですね。で、多分ね、まあ、ワンチャンここで、そうやんな、来るかなってのは思った。ね、おぉ、そこでポイズン打ってくるんだ。なるほどね。はい、いやー、でも美味しいですけどね、ここで。わー、しかも残るんや、それ。マジで。めっちゃ残るんや。おぉ、やばい。おい、マジで。うわ、ちょっと、助かった。熱っ。うわー、そのロリババうまいな、マジで。そのロリババうまいわ。ここで後ろ行くんだよな。
いやマジやってんなこれ。相手うまいわガチ、しっかりうまいわしっかりうまいっすわ。今のリバー俺待ってたら偉かったな、マジでめちゃくちゃ偉かったな。待ってたらね、待ってたらっすけどね、はい。まあ、ここはアウトローで受けてあげてですね。アウトローで受けてあげて、お、なるほどね。お、俺はどっちかしか多分打てないんで、わーうまい。あ、けどこれはそんなまでやったらこれカウンターちょっといかついんじゃないと思ったけど、前がやばい。うわっ、危ない危ない危ない、はいはいはい。さあこれはね、まあ、こっちでもいいね。もうこっちもう両サイ見ていきますか。両サイでもう耐えまくります。小屋耐えまくから、で逆サイも構ってるうちに、まあ、どっちもっていう形になってくるんで、はいはいはい。あれだね、これね、最初のうちは無視できるけど、だんだん無視できんくなるからこれね、はいはい。で、まあ、これは多分トルネ来るんで、そうですね、トルネ来るんで、はい、これで守ってあげて、さあさあさあ来ました。はい、もう小屋が溜まっていきます。もうこれだけで右削左削れてるからこれ、マジみんな気づいてないやろこれ。これね、地味にね、右が削れてるんですよこれこのね、これが小屋の脅威なんですよマジで。小屋の脅威すぎるガチで、やばいマジで強すぎる本当に。まあここはそうだな、これポイズン打ってあげて、はいはいはい。マジでね、一生強いんだよな小屋が、本当に小屋がマジで強いんだよな。で端前でこれはね止めてあげて、さあまあ多分おいしいですね。もうこれはもういきます、はい。これもう速攻いってあげて、はい。もう速攻、これだけで相手きついんで、これだけで相手きついんで、はい。で絶対あれまで来るんで、ロリバーを絶対打ってくるんでこれ、はい。どこに打つみたいなとこありますね。ああ、それやわ。そんなんありました、そういえば。そういえばそんなんありましたわ。そういえばそんなんありましたわ、言うて。バルキリーあったわ、普通に。普通に良くなかったっすね、これは。まあ、これはこれだけで守ってあげて。さあ、いい感じに守ってあげたい。いい感じにタルババアも添えて守ってあげたい。いやー、どうやろうな、ここから2倍タイムの、2倍タイムじゃない、スケキンの、スケキンからの、このね、スケキンサイコルで持っていきたいですね。もうここからもうどんどんやっちゃっていいですね。どんどん、どんどん持ってってあげる。どんどん持ってってあげる。はい。よいしょ。で、これで頑張ってほしい。頑張ってほしい。で、2周目のスケラまで行ってあげて、はいはいはい。2周目のスケラまで行ってあげて、よいしょ。さあ、ここきついぞ。このダメージで俺は持っていきたい。持っていきたいぞ。さあ、どう？あー、めっちゃスケラ入ってるわ。いや、マジでね。やばいな、やっぱ。いや、スケキンサイクルがやっぱ強いの。まあ、こっちに相手はバルキーだから、そのチャンピオンサイクル活かせないんだよね。こっちはスケキンサイクルで1周目のスケラまで打ってたから。いや、やばいな。スケラマジ強えな。だからさっきの死ぬほど入ったんだけど、終盤のスケラ。バケモン強かったな、マジで。さあ来ました、カイトンカツ。この人ゴレですね、ゴレの方です、よろしく。まあゴレは多分相性いいと思いますけどね、多分普通に小屋が多分ハゲ散らかすと思うんで、もうどんどん立っていきましょう。はい、もうね、とにかく基本ね、小屋が強いんですよマジで。マジ基本小屋が強いです、これガチ。もうね、アホみたいに強いんで、もう溜めまくればいいんですよ結局。もう小屋でね全然いけるんで、ちょっとね飛ぶの怖いんで、この位置は多分止まないですね。そうですね、オッケー。さあ、ゴルナイやから、そうっすね。ゴルナイ墓石のベビフェニーのゴレかな、多分おそらく。多分ね。さあ、これはソウルコールで切っといて、ここで、オッケー。あ、熱いぞ、これ。結構熱いぞ、これ。さあ、いや、でも言うてもやな。言うてもでした。あんま溜まってなかった、スケキンのあれがね。さあ、これはアウトローセパでも言っときますか。アウトローセパでもしといて。まあ、相手今、タルババ切ってるから、まあ、攻めてもいいですね。攻めてもいいけど、って感じ。今ね、めちゃくちゃ迷ってます。はい。葛藤です。あ、でもゴルナイキさんで、ここはフェニから合わせましょう。フェニ合わせから仕上げて、これガールもね、地味に積んですよ。これ絶対入るんですよ。これ一発ね、これね、一匹でも入るんで、これ。やばくね？これ。このね、ガールめっちゃ強くない？普通に。普通にめちゃ強いよな、ガチで。普通にめちゃ強い、ガチで。いやー、これちょっとね、信じます。多分やってくれるんで、そうですね。はい。なんで、まあ、こう、スケキンからの、はい、スケキンからのですね。スケキンからの、こっちでやってあげて、はいはいはい。あのビビダイ多分入っても一発なんで、まあ、そこまで重く考えなくていいですね。で、こっちですね。うわ、なるほど。うわ、おしゃれ。あ、めちゃくちゃおしゃれだけど。おしゃれだけど、たる、ああ、一応行かないで、お願いだから。骨、ね、も攻めちゃいます。はい。これも攻めてあげます。はい。攻めてあげて、さあ、このタイミングで行くと、わー、偉いな、相手。めっちゃ偉いわ、それ、ガチで。いや、これなんか、小屋まで来たな、ほんまに。お、マジで。おー、ああ、怖え、ガチで。いや、完封されたスケラ、ガチ。うまいな、でも今のちゃんとケアしてくるのうまいよな。偉すぎる、マジで。いやだね、結構ね、スケラ、バチコリ行くタイミングではあったんですけどね。しっかり抑えてきたんで、偉いっすね。端前止めされるとやっぱスケラはね、入んないんでね。うわー、いい。めちゃくちゃいい。流れゴブリン追加したけど、多分ロリバーで行くんで、これロリバーちょっと探しておきたいですね。オッケーオッケー、はいはい。で、小屋から行きます。小屋で飯食うから、マジで。小屋でマジ飯食うから、俺はね。はい、
いやー、どうしますかね、フェニックス合わせて、まあまだすね、まだ時ではない、うん、まだこのいざ決戦の時ではないんで、はい、こうスケキンケツから出してあげて、さあベビー切ったならばみたいなとこありますね。さあここ行きますか。ここはもう行ってあげて、で多分ロリババがワンチャン来る。あー、取るねか、えらい。でもそれやると結構ね、これ入りそうですね、結構入りそう。はいはいはい。で左も一応切っときますね、これ一応切っといてあげて、うわー、足を見てあげて、で小屋もね生かしてあげる。もう一回小屋ですね。もうね、とにかくね、もう小屋が相手はきついんで、一生小屋を立てまくるっていうね。はい、まあマジでね、大事ですね。これ重量級とかマジで小屋めっちゃきついんで、相手小屋めっちゃきついからな。はい、小屋をどんどん立てまくるっていう感じですね。でここはこっちやってあげて、さあゴルナイ切ってるから、まあこれね、こっち攻めてもいいっすね。ゴルナイ切ったらね、この形相手は鬱陶しいんで、非常に鬱陶しいんで、はい。お、これ熱くね、タゲ取ってんぞ、これタゲ取ってんぞ、これ青みたいに入るぞ、多分これ青みたいに入るぞ、これ。あー、めっちゃ入ってる、めっちゃスキル入ってるわ。熱、あははは、めっちゃ入ってるマジでスキラ壊れだな、本当にスキラ強いや、ガチでスキラ強い。でこれアウトローで回収ですね。これアウトローで回収してあげて、はいはいはい。さあまあここはまあ守りますか。ちょっとなんかこのフェニックスの挙動が怪しいけども、はいはいはい、怪しいけども、はいはいはい。でまあここはスケキンのソウルを貯めてあげて、はい、ために貯めてあげてね、はい、ために貯めてあげて、ソウルコールで守りたい。これうしょ、はい、もうこれだけでゴレめっちゃ削れてるからな、普通にやばくない？なんかめっちゃゴレ削れてんだけど、もうこの到達する前にめちゃくちゃ削れてるからな、ガチで。普通にもう俺も攻めちゃう、さすがに攻めるよ、そんな攻めちゃうよ俺行っちゃうよ、そんな。もう間これだけできついからな、普通に。なんなら2周目のスキンソウルコールが見える。あ、めっちゃ入ってるスケラ、あー、ホミテに入ってるわ、マジで。こいつやべえな、マジで。もう最強やん、ほんまに最強やって。でボーポイっすね、ここはボーポイしとけば、まあ、相手はねきついんで、まあ、このボーポイがね、相手はね非常にきついと。そうですね。でこれで消えるんで、こっちかな。でロリババで後ろに戻しといてあげたら、あー、でも意外と守られてます。はい、ただ、ゴレも守れてます。はい、でここはボーポイしといてあげて、でまあここアウトロー出しとけばまあ守れます。はい、アウトローガール出しとけばまあ基本守れるんで、で来ても小屋があるんで、はい、もうこんな感じで守れるんですよ、はい、マジでね、このデッキ最強なんで、マジでもうやばいっしょ、これ守れるんだもん。ゴレ3周来たけど守れますから、ね、本当にマジでね、このデッキやばいよな、マジでおい強すぎるって。なんかもうえげつない数仕組まれてたもん、今だって。ゴレ3周ぐらい来てたけど、なんか全部守れたもん。もうこれ最強デッキや、マジで最強デッキっすね、本当に。これがね、やばい。クエイクホーが当たらんかったらマジで勝てます、なんでも。マジそんな勢いっすね、もう本当に何でも勝てます、ガチで何でも勝てる、マジで。もう使ってても、あ、強えってなる、マジで。うん、いや、今シーズンはマジこれ使い得な気がしますね。はい。まあ、ということでね、まあちょっとレベルある方は使ってみてはいかがでしょうか。まあ、フェニックスのとこメガゴでも強いですね。はい。まあ、全然いいですね。それ以外はまあ、あんま変えない方がいいですけど、まあ、そこら辺は変えてもいいかなっていう感じですね。はい。まあ、ということでよかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。最後の次の中で会いましょう。バイバーイ。どれが上がったやろ。あ、結構上がりましたね。